KDDI 総合研究所 KDDI リサーチアトリエの渡辺です。 KDDI 総合研究所というのはですね、未来の10年20年先の技術だったり、まあ、ライフスタイルというところの研究を行っています。そのライフスタイルの中で、じゃあ具体的に私がどんな領域をやっているかというところで、アップサイクルという領域について私研究をしています。アップサイクルっていうと聞き慣れない言葉かなと思うんですけど、これは例えばゴミのような不要になったものに対して付加価値をつけて、でそれをまあ何かさらにそれを利用してもらうっていうものです。でと、例えばここにあるライトとかこの椅子とかもそうなんですけれども、ゴミとして捨てられてきたものっていうものをこう組み合わせて、でもう捨てられていたものその自体がもう価値0円なんですけど、こうやって使っていただくことで、でまたソファーだったりライトとして、でまた長い間利用してもらって、そういう活動をアップサイクルと言います。その研究をしております。ゴミ捨て場というのは、そのアップサイクルを一般化していこうというような構想です。アップサイクルっていうのが今一部の人しかやっていないんですけれど、それをみんなができるようになればいいんじゃないかっていうところです。ゴミとして捨てられていたもの、もう使い道がないものに対して命を吹き込むということなので、ゴミが素材になるっていうふうな考え方ができると思います。我々はゴミを捨てるという概念を捨てるっていうようなことをこうコンセプトとしてやってるんですけれど、でそういうふうになると、例えば社会問題の一つであるゴミ問題の解消の一助になるんじゃないかとか、そういうところを考えて今やっているところです。心の温かい部分を大事にしたいプロジェクトだなっていうふうに思ってます。やろうと思えばすごいシステマティックにいくらでもできると思うんですよ。別にそれ自体が悪いことではないと思うんですけれど、そうするとなんかこう、もともと日本人のもったいないとかの精神じゃないですけど、大事に使われてきたものを再生したいっていうところの思いが切れてしまうのかなと思っていて、こう温かい、ちゃんとこう大事に使われてきた家具を再生してあげるという、そういう機能的な部分もそうなんですけど、情緒的な部分も含めてちゃんと使えるものを再生していくっていうところが、ゴミ捨て場が大事にしているところかなと思います。アップサイクルした商品を買うっていうのが選択肢の一つになればいいと思っているんです。例えば引っ越しをします、椅子が欲しいですって思った時に何するかっていうと、多分家具屋さんに行くか、ネットの EC サイトを見るかだと思うんですよね。でその中の当たり前の選択肢として、ちょっとアップサイクルしたのっていうのはあるよねっていうふうに並ぶと一番いいのかなとは思ってます。むしろこうアップサイクルの方がいいよねみたいなふうになったらいいなと思います。ハードル高いですね。自分で大丈夫ですかね、こんなに言ってて